はいどうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。クソデッキ製造工場へようこそ。工場長のリュウです。さあ本日なんですが、理論上最強デッキを組んできたのでね、ご紹介していこうと思います。リュウ実況チャンネルっていうのですね、定期的にウィジャ版デッキをね、動画にしてるんですけれども、今回はね、でも一番強いんじゃないかと、ギミック上理論上ね、思ったこの最強デッキ、無限妨害ウィジャ版デッキ。これ何をしていくかっていうと、ウィジャ版って、弱点めちゃくちゃいっぱいあるんですね。これ要するにその勝つまでにその、ターンがめっちゃかかるっていうのと、永続トラップと魔法なんで、除去されるっていうのが弱くて、でしかも攻撃、その間に攻撃されたら死ぬしねっていうのを、全て防ぐにはどうしたらいいかっていうね、ふうに考えたわけですよ私は。で、結論にたどり着きまして、なんか相手が発動する効果全部無効にしたらいいんじゃねと思ったんですね。だから、今回はですね、ミストバレーの巨神鳥とミストバレーの雷鳥、これを使って相手の効果を無限に妨害していきます。はい、これ有名なギミックでね、ミストバレーの巨神鳥がミストバレーカードをバウンスすると相手のモンスター魔法トラップカードの効果全部無効にできるんだけども、ミストバレーの雷鳥は手札に戻るともう一回特徴ができるっていう効果がこれ単位についてないから、一生この雷鳥が手札に持って一生出てくるっていうね、無限コストになるから、もうここの2枚が揃ってると最強なんだけども、これを、使っていくにあたり、これ弱点は何かと、ミストバレーの雷鳥が殴られることなんですよ、このギミック。それをですね、今回は、アストラムさんで守りまして、ウィジャマンを揃えてダークサンクチュアリを発動して相手の攻撃を防ぎつつ、ミストバレーの雷鳥と巨神鳥を、アストラムの攻撃誘導効果で守るっていう、理論上最強デッキですね。はい、負けるわけないじゃないですか。だって全部効果を、無効にできて、で4ターンぐらいかかったら勝てるんで、はい、勝ちましたねこれ完全に。しかも今回のこのギミック、なんと悲願モンスター2種類から、行くことができます。手札2枚からこれ確定します。これはい最強です。デッキ枚数おかしいけどね。ソリティアくっそ長えけど見てってくれよ。デュエルスタンバイ、よし、ハンドは強い、いくしかねえ。タイムレスコンボ不可避、タイムレスコンボ不可避デッキ。ちょっと本当にサレンダーだけマジでやめて、俺のソリティア見てってくれよ、頼むわ。ちなみに今から約10分のソリティアをお前に見せつけるけどよろしくな。なんもない、よし、きた、やっと決まりそうだ、これは来たぞ。ソロモードで無限回練習してきたから、もう回すのは多分ほぼ大丈夫だ。おそらく10分で間に合うは間に合う。ただ問題なのはあれや、相手がサレンダーするかもしんねえから、そこだけだな。とりあえずゼンマイネズミの召喚、ゼンマイネズミの効果を発動。このゼンマイムーブはまたちょっと今度解説動画にするわ。クソデッキ製造を工場長の社員もね募集してますんで今。クソデッキ工場で働きたい方のためにね、その工場のラインルートみたいなやつをちょっとこの動画にしてね、お伝えしようかな、解説しようかなと思ってます。はい、このムーブを覚えておくことによって何ができるかっていうと本当に何でもできるんですね。はい、これが分かればもうこの全枚ムーブが履修完了してると、クソデッキを無限に作ることができるんですよ。はい、なのでこれはね、必修科目としてぜひですね、皆さんにお伝えしたいなというふうに思っております。とりあえずゼンマイウォーリアーを得しようか。でこっからはこのゼンマイをめちゃ並べた後にね、やる動きとしてはこのイゾルデムーブが一番安定かなと思うんですけれども、とりあえずね、デッキから適当になんかモンスターをね、リクルートしてくることが、できるんですけど、このコンボね、これが最強なんですわ。はい、装備カードをめっちゃもちょくって、で週末の騎士を特殊召喚しと、で週末の騎士の効果を発動、松岸くんの効果と妖刀滝光の効果によって、妖刀滝光でこれ魔法カードをね持って、あ、ちなみに手札めっちゃシビアで全部使うんですね、手札。
あのこれ枚数も重要なんですよ。だからあの墓穴マスターズとか入れられません。はい、墓穴とか打っちゃうと相手の誘発をなんか弾くカードを入れるとあの手が足んなくなるんですよ。なんでこれもうこれはね、誘発食らったら終わりで、デッキから魔法トラップカードをサーチ。何をサーチするかって、ダークオーカルティズムだよ。意味不明カード、意味不明カードをダークオーカルティズムをサーチして、そしてこっち先だな。でガスタの追い風をの効果によって風属性をぶん投げると魔法カードを持ってくることができると。これでこのカードを後でサモンプリーストのコーストにするわけよ。でイゾルデとそれからヒーターの2体を使ってセレーネを出していく。あ、ちなみにこのデッキ、あの新生魔法セレーネさんをですね、2回出しますんで、このモンスター UR ですけど2枚いります。はい、でサモンプリースト特殊ガン、そしてサモンプリーストのモンスター効果を発動、魔法カードを1枚墓地に送ることによってデッキからレベル4モンスターを1体を特殊ができる。これでレスキューフェルトを特殊化、これ後でつけましょう。そして、このサモンプリーストと、ダラベルシアンという謎モンスターを使ってここで、コードブレイカーウルスソードマン、この動きもね覚えた方がいいですね。クソデッキ製造工場の社員を目指している方は、はい、このコードブレイカーウルスソードマンで、ウイルスバーサーカーまでつなげると、これ、ね、リンク数が相当伸びるんですよ。これリンク数とモンスター数が相当伸びます。2体からモンスターを3体、2体を3体にした上でさらにリンク数が爆稼ぎできるというね、はい、この動き、これはぜひ履修していただきたい。はい、でコードブレイカーウイルス、バサカーを出したことによってゼロデイとソードマンが出てくると。でもう1回セレーヌを出して、で、セレーヌのリンク先にもう1回、あ、これちなみに名称指定の単位置ないんでセレーヌはね、なので、まあ、2回出せばもう1回効果が使えるということで、セレーネ君の効果を使いサモンプリーストを特殊化していく。そしてサモンプリーストのモンスター効果によって手札を1枚墓地の振り、これはもうさっき、加えたこの魔法カードですね、はい、魔法カードをコストにして、デッキから今度はダークドリアードを特殊化で、ダークドリアードのモンスター効果、これによって地属性と水属性と、炎属性と、風属性を好きな順番で置くことができると、デッキトップに。でこれをスカルデッドに引いていくっていうね、はい、はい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 、 OK で、4体のモンスターを使ってですね、リンク召喚現れよスカルデッド。これでデッキトップに置いた4枚をドローして、3枚をデッキに戻すと。でこの3枚デッキに戻す効果があるから、あのあれなんですよ、使えないんですよ手札を。全部必要なんでね。でレスキューフェレットの効果、レスキューフェレット効果によって、これちなみに今回の都合、あの先行でエクストラデッキなんと15枚使います。エクストラデッキ15枚使うんで余裕はありません一切。でゼピロスとワイトと封印差し物の右腕、この3体を、リンクバーカーセットして、ライトロードドミニオンキュリオス、ドミニオンキュリオスは好きなカードをあの墓地に送れるっていう効果があるんで、まあ、愚かな埋葬兼愚かな、服装ですね、はい、でドミニオンキュリオスで先ほどデッキに戻したこの謎すぎるカードを、ダークサンクチュアリを墓地送っていく。よし、そしてですねドミニオンキュリオスでここで3枚墓地送っていく。でここでじゃこれいらない。でスカルデッド効果発動、スカルデッドの効果によって手札からモンスターを1体を特殊召喚できるため、これでレスキューラビットを特殊召喚で、レスキューラビットのモンスター効果、通常モンスターをデッキからリクルートしてくるという効果、これによってなんだっけこれ、龍脈の魔術師を出してくれ。これ魔術師であれば何でもいい。あとでね、このねさっき落としたダークサンクチュアル拾いたいんですよ。で精鋭のゼピロスの効果によってスモースピリット横綱を戻して自身を特殊召喚していく。でそして超獣毒モンスターを含むモンスターを使ってリンク召喚、はい、ここここれでシム力出していく。よし、そして横綱発動でスティエレン発動、これでペンデラムスケール、8から1、つまり2から7のモンスター同時召喚可能。リロ魂のペンデラム、天気にかけ光の枠、ペンデラム召喚、はっ、で横綱戻ると。でさらに
魔術師を含むモンスター2体を使ってシンクロ召喚、あらあらろ、エンライトメントパラディン。そしてエンライトメントパラディンは魔術師モンスターをシンクロ素材にした場合、自分の墓地の魔法カードを回収できる。これによってダークサンクチュアリを回収。さらにダークオカルティズの効果を発動。このカードの効果により手札を1枚墓地に送り、自分のデッキまたは墓地よりビジャバンを回収。意味不明すぎる。そして、草デッキから出てきたモンスター2体でリンク召喚、現れろ、ジャックナイツ、パラディオン、アストラム。これは後でね、あの攻撃をこいつに誘導するためです。そして、2体の同じ種族のモンスターで、やばいやばい、残り60秒やばい、時間ないって、時間ないって、ユニオンキャリアを特殊化してユニオンキャリアのモンスター効果を発動。フィールドのモンスターにモンスターを装備する。これによってもちろんミストバレーの雷鳥を装備し、さらにダークサンクチュアリを発動し、カードを1枚セット。あぶねえ、残り48秒自分のデッキを回すだけで残り48秒。今現在8分30秒ぐらい、8分30で回した。これかなり早いな。さあこれで無限妨害、このエンドフェーズの巨神鳥のリクルートによってミストバレーの雷鳥を手札に戻すことにより相手が発動した効果を無限回妨害することができる。さらにダークサンクチュアリの効果により相手は攻撃宣言時にコインが表が出ると無効になり、さらにビジョバンの効果でエンドフェーズが来るためにデスの5文字を置かれ、5文字揃った場合俺はデュエルに勝利する。これが理論上最強デッキ、無限妨害ビジョバン。クイックリボール、ちょっとあの一滴だけ本当にやめてね、一滴だけマジで本当にやめて。はいはい、オッケーで向かい向こうで、ミストバレーの雷鳥の効果を発動、自身を墓地手札から特殊召喚、はっリボルベートセクター、うるせえ黙れ。ミストバレーの雷鳥の、ミストバレーの巨神鳥の効果、雷鳥を手札に戻しながら相手が発動した魔法トラップモンスターの効果を無効にし、さらにミストバレーの雷鳥の効果、無限にこいつは手札から特殊召喚できる、はっちなみにこいつで攻撃してこようとしてもアストラムしか殴れなかったため、ミストバレーの雷鳥は攻撃ができない。アストラムに攻撃誘導されるからな。ドライカードラゴン、うるせえ黙れ。ミストバレーの巨神鳥の効果、ミストバレーの雷鳥を手札に戻し相手よく諦めねえな。これもしかして俺これデスの5文字揃うまで見ていただけるやつですか。神ですかあなた。これ動画やばい、残り30秒やばい、残り30秒やばい。ビジョバンの効果、ビジョバンの効果によりEの文字、あこれ置く場所間違えたな、これ置く場所間違えた、まあいいや、 D 一番左やったな、まあいいや、ドロー、よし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 俺は何もやることがないぞ。ちなみにお前は5ターン後、あと、4ターン後か、4ターン後に負けるんだよお前は、バカ誰が。ああ、クイックリボルベ、うるせえ黙れ実質理論上最強、相手が発動する全てのカードを無力化し、俺は相手のライフを一切削らず、ビジョバンの効果によりエンドフェーズ毎ターン毎ターン死のメッセージを送るだけ。これが理論上最、ああお前ここまで見たんだったら最後まで見てけよお前、何してんだお前。ハンドは揃ったな。これそもそもね、デッキパーツ多すぎてマジでハンド揃う確率がそもそもマジで体感 20% ぐらいだよね体感10から 20% みたいな感じなんだけど、体感確率細かく計算してねえけどマジで揃わねえ。これで誘発撃たれてサレンダーするっていう作業をさっきから一生してるんで、まあ実際今もう撮影開始してから1時間30分経ってるんで、まあ、なかなかに厳しいといったところではありますが、ちなみにどんどんランクが下がってます。はい、どんどんランクが下がってます。一応プラチナ1くらいだったんですよね、確か撮影始めた時は2か1だったと思うんですけども、はい、今現在プラチナ5まで来ました。現在プラチナ5まで来ました。ありがとうございます、ありがとうございます、本当にマスターディールさん。こ
んなことしてるからさ、毎回毎回俺ダイヤ1まで上がれねえんだよな。いつも、もうなんかクソみたいな時間の使い方ゴミすぎてよ。マジでさ、いやほんと毎回毎回ね、ダイヤ1行ってる人すごいと思いますわ。うん。マジでね、結構ね、上振れないと無理。こういうことしてるから。定期的にこういうことしてるからね、ちょっとマジで上がれないんだよね。なんか、いけそうだね。これ、なんか何も流さそうだね。いいイメージもなさそう。それ来た。これ来たわ。これあとはこれちなみにここまで行って、あとは相手が、ソルティア見てくれるかっていうね。はい、勝ちー。はい、最強無限崩壊ビジョン版。さあ、お前が発動するすべてのカードは無力化される。残念だったな。お前はあとは5ターン待つだけだ。さ、サレンダーでもするんだな。やっぱサレンダーしないで最後も見て。ああおもんなこのゲーム。ワイルドボー。いや、ワンチャンある。ダークサンクチュアリ、やべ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 、これアーセウス来る、アーセウス来る。ダークサンクチュアリ、待て、耐え、頑張れ。表出したら向こうだぞ攻撃。表出したら向こうだ攻撃。よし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 。ワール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 、これワール、これワンチャンあるぞ。相手アーセウス出せない、危ない。来た、これドラシャぐらいだろ出てくるの。トランシアはやばいぞ。トランシアやばい。うわぁくそくそ。いやでもエンドフェイス、まだある、ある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 、全然ある全然ある。エンドフェイス、トランシアを殺せばいいわけですか。死のメッセージは特殊とかしない。置いていく。いや、これワンチャンあるぞ。ドランシアってこと相手ターンでも使えるんだよ、これ今。相手ターンでも使える。ただ、アストラムは破壊はされない。で、対象には取れない。シムルクは。いや、これワンチャンスある。これワンチャンある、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 またワンチャンある。あるのか、あるのか、ああ、そうか、破壊されるのか。いや、でも大丈夫、ユニオンキャリア死ぬくらいだろ。ユニオンキャリアが死ぬくらいだから、あんま関係なくて。あんま関係ない。ああ、フィジャマッカー、おっ、さあ、よくも許さん、許さん。あ、てかこれ召喚師で勝ったもしかして。あ、でも勝ってもねえか。ドランシアで、そしたらあれか、モンスター破壊されたか。いやでもダークオーカルティルの効果がある。俺はウィジャマンをデッキに戻すことができるぜ。俺はまだウィジャマンで勝つことを諦めない。やばい、もう諦めた方がいいけど。あと1000だな。なんかワンチャンあるぞ。あと1000はいける。あと1000はチャンある。ちょっと待って召喚 しとく。一応あんまり関係ないか。でもあんま関係ない。これ何出せんのこれ、何出せんのこれ。あー、志願しか出せない。意味ねー。意味ねー。これさー、あれかな、アナコンダがなんか入ってる感じかな。アナコンダ出てきたらかなりもう終わるんだけど、世界が。ワイルドボー、あ、これまたアーテンスチャンス来るってこと。いや、じゃあダークサンクチュアでしょ。向こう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 、攻撃向こう表。あーやめてください、やめてください。アーゼウスだけやめてください。ガンダムしないでください。ハイグリッドはいいです。アーゼウスだけやめてください、お願いします。うわアストラムでバウンスするしかねえな。アストラムでバウンスするしかねえけど、まあ、全部墓地に行ってしまった。まずい。アストラム頑張れ。アストラム、アーゼウスを戻すんだ。いける。耐えてる。エンド、ええ、これ殴ったら勝ちやね。ああ、え、何このデュエル。